やっほーポッキーだよ。今回もですね、サイコブレイク2実況プレイやっていこうと思います。前回のパートの続きですね。前回豹変したオニールに襲われたんですけど、今回はそのオニールを料理してあげたいと思います。彼に抵抗するのよユキコ。はい、てかオニールってこんな身長高かったっけって思うんだけど、混乱してるだけよ。シークレットブーツでも履いてんのか。まあとりあえずこれスキップして、ちょっと待てよ。火を燃やしてくるからスプリンクラーを使えってことなんだよ、これ。ちょっと待てよ、スプリンクラーとりあえず起動しよう。あれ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 、あ、向こうの部屋が出るんだ、スプリンクラー。マジでこう燃えてんじゃん。なるほど。え、これ何、先に倒すんだよ、やっぱり。はっ、よし、いいぞ、どんどん撃て。あんま効果なくない？ねえ、あんまなんかダメージ入ってるからないんだけど。悲しみ、危ね。いいだろう、まあ自力で倒そう。こうなったら顔面にポン。はっはっ、爆発した。とりあえず打ち込みまくって、危ねえ危ねえ危ねえ。体力回復もしつつ、好きなだけ逃げればいい、ここからは出られないけど。はいはいはい、そういうこと言ってくるお兄ちゃん。あぶね、僕はもう弱くないんだって。あの時のお前は弱かったもんな、確かに。はっ、どうだオニール、オニール。全然ダメージ受けてねえんだけど、やっぱり火が消えるっていうだけか。なるほどな。リローディン。もう昔の僕ならこれで終わってたかもしれないね。うん、今のお前はでもだいぶ強くなってるね、お兄ちゃん。お、取るのそれ。あったほうずっとついて。付き合いきれないよ、遊びは終わりだ。ああ、こっからか、スプリンクラー。炎に身を委ねるがいい。いや消すよ、お兄ちゃん。ごめんね、冷静で。俺は松岡修造さんみたいに熱くないんだ、ごめんな。あ、痛いっす。お前もう炎使ってねえじゃん。撃ったら破裂しそう。僕が弱すぎて相手にならないと思ってるの。いや、だいぶ強いです。あ、待て、外した。おお、固まったよ。なるほど、そういう攻撃もできるのか。もう一個くらいあったっけな。とりあえずここで銃弾ゲットして、はい、父なるセオドア様、彼に伝えましたとも。とりあえず氷で、よし、で、顔面に。オッケー、あ、いいぞ。どうした？オニール。ありがとう、セバスチャン。いや、全然意味わかんない。やっと消えた彼の声も。俺は解放してやったのかな。恐怖心も本当に怖かった。なるほどね、怖いからすがってしまったのか。彼を止めてくれ。オッケー。それは難しい。え、居場所がわからないからな。別の位相だ、ここじゃない、どこにもいない。隣の部屋にあるマシンを壊してくれ。何のことだ。彼を隠すのに作らされた。お、壊すんだ、そうすれば彼を倒せ。オニール。何があった、なぜオニールがあんな姿に。うん、わからない。あなたと別れた後、拠点に閉じこもっていたから。オニールから連絡が来た時、声を聞いて本当にホッとしたわ。でもオニールじゃなかった。すでに
あの姿だったの。なるほど。聞いていたでしょ。説得しようとしたけどダメだった。セオドアが何かしたんだわ。残念だよ。彼を殺したくはなかった。ショットガンぶっ放したけど。仕方がなかったのよ。セオドアが諦めるはずない。これからどうする？倒しに行く決まってんだろ。話していたマシンを確かめに行こう。私の後ろの部屋の奥だと思うわ。行きましょう。私の後ろの部屋の奥だってなかなか言わないよね。え、ついてきてくれんの？てか、おお、まさかこれは壊れた火炎放射器。また使うためには部品が必要。同じ火炎放射器を持った敵が現れれば奪えるかもしれない。火炎放射器だ。なるほど。使えそうだが壊れている。出てくるって意味ね。合う部品が見つかれば。とりあえずちょっとさ、アイテムとかはないのかい？銃弾とかないのかい？めちゃくちゃ燃えてるな。ハロウィン感あるよ。ちょっと相当遅めだけど、こっちから来たんだっけ。あー、なんもなさそうだな。じゃあ先に進もう。そんなすぐに敵出てこないでしょ。何か隣にいる。またな。お、マジで鏡の中入れんのか。妙なものばかりだ。何か作っていたらしい。確かになんかハンドスピナーみたいなのあるけど。さっき言ってたものかしら。あ、ここにもあるわ、ろうそく。あ、いいねいいねいいね。あとギアとかはないか。これちょっと見んのは後だな。話が進みそうだから。とりあえずレベルアップ&武器強化していきまーす。女の人は一体どこで待ってるの？わかんねえな。あー、ついてこないか。やっぱりセバスチャンだけの部屋だから。こうよーし、ただいまー。おお、びっくりした。そんなに好きなの？ちょっと今下がったのがリアルだよね。恥ずかしがってる感ある。あ、これオニールのあれだ。チューニングしてみるか。はい、あるしもちろんです。マシンは正常に作動しています。ほう。感謝します、セオドア神父様。もったいないお言葉光栄です。どっぷり使ってるな。でも彼女は害はありません。彼女ってのはこの子が。いいえ、いない。絶対に逆らいません。もちろんやります。すげえな。あなたのためなら。ユキコ、聞こえる？製作室にいるんだ。みんな死んだら許可なんて関係ないだろ。ちょっと来てくれないかな。見せたいものがある。重要なものだ。すまないユキコ、でも命令なんだ。うわ、ちょっとだけ裏の部分今見えたよね、会話でも。ユキコ気づけよ。ここはどこも手をつけられてるな。彼と交信する道具みたいだわ。なるほど。とりあえずその機械とやらを壊すか。オニールが言っていた。こっちか。セオドア・オレスを知ってるんだな。もちろん、採用部門のトップよ。でも、ステムで何をしているの？目的は？お前の知らないことが起きてるんだ。奴はリリーを欲しがってる。オニールを見ただろう。必要なら誰にでも同じことをするだろう。リリーが手に入るならここを破壊することも厭わない。奴を止めないと。そうだな。お、今一瞬開いたぞ扉。俺見たからな。俺は見逃さねえ。何これ？これが隠してる機械なの？これは何？これあったよな一回。よくわからんが安定化装置によく似てるな。とにかくオニールが言った通り、これを壊すとするか。当てもあることだしな。てかこれ安定化装置じゃね？セバスチャン、忘れられたかと思ったよ。クッキーの準備はできたか？ああ、早く使いたくてうずうずしてる。よし、ここの座標を送る。でかい銃も頼むぞ。狩りの時間だ。狩りの時間だ。了解。もう向かってる。後で会おう。
おお早いね、フード。こっちはほとんど終わったよ。準備ができたら声をかけてくれ。オッケー。爆破ね。聞きたいんだが。あー、ここで起爆準備なんだ。まあいや、一旦ちょっと待って。話すことはなんかあるか。教えてほしいことがある。教えてほしいこと。お前はどうするだ聞いとくか。爆破の時、お前は避難した方がいいかもな。当たり前のこと言ってるぞ。そうね。オニールの別の作業室に面白いものがあったの。ほう。使えるものがないか見に行ってくるわ。なるほど。気をつけろよマジで。でも終わったら拠点に戻るんだ。うん。これを。わかったわ。よし、なるほど。じゃあ起爆するか。聞きたいんだが。なんか聞いとく？何が起きる？いや、わかんないでしょまだ。起爆準備だ。これで爆破できるのか。余裕だよ。あんたが良ければいつでも行ける。オッケー。はい、いいえ。はい。いつでもいいぞ。他の部屋の装備品を調べてくる。二人とも頑張ってね。おう。気をつけろよ。よし、じゃあ行くよ。ぶっ飛ばし作戦開始。こんな近くでいいの？3、2、1。おー、やっぱりそうだよね。そうなるよ。エズメラルダ、大丈夫か？え、いなくなった？エズメラルダ、どこだ？え、なんで消えたの？うわ、あ、おい、セバスチャン・カスティアヌス。おいおいおい、あなたは暗闇に入ることを拒む。私を光の元に探すのですか。軽率な行動でいつも破滅してきました。来なさい、待っています。うわ、大事な娘に会いたいでしょ。どこだ。行きなさい。え、夢見た全てを確かめる。なんだ。お、リリー、いるのか。どこに行けばいいのこれ。あ、待って待って、ゾンビがいる。逃げてった。チャプター12、底なし沼。あ、通信機を使って探すんだ。これか。いいのか。150歩、 OK。 向かおう。急いで行こう。なんだ？あの門みたいなとこか。ゾンビが逃げてく？攻撃してこようとはしないね、こっちに。こん中か。いや、違うな。94。やば、でも中だな、これ。ちょ、待てよ。あいつ襲ってくるかもしんないから、一応スニークキルできるならしとこう。いいね。静かに。うわ、なんかやばいやついる。あ、ここでも青汁回収できるんだ。もう何を回収してるのかわかんないけどね。真っ赤だけどね、青汁とか言いつつ。開く？開かないやつやん。ちょっと待って、ちょっと待って。あ、なんかあんじゃん、てか。うわ、いっぱいいるわ。おい、これに気づかないと俺やばくね？どんだけサイコブレイクやってきてんのって感じ。連打だろ？間に合い。間に合うわけによ。あはは。何があったの、君に。なんで死んだ？ちょっと待って、やばいやばいやばい、マジでやばい。ちょっと待って、ちょっと危ねえ、よく生きたな。おい、あいつ斧持ってる。危ねえ、怖え。え、あのでかいやつなんで死んだの？え、意味がわかんないんですけど。マジで意味わかんない、なんで死んだ。まあ良かったんだけど、俺的には。 OK、倒したか。斧使ってもよかったな、手に入るなら。なんで死んだんだろう、こいつ。やったな。とりあえずラッキーということで。あー、絡まる絡まる。よし、頑張れ。奥にもいそうだね、これ。扉開いても。あれ、なんか動いてなくね。てか、あ、動き出した動き出した。よしよしよし、リロードだけして。自転車？三輪車？
まだいるな。どっちだ。こっちか。いるかい。あ、青汁だけもらってくぜ。大丈夫、なんとかなるさ。敵に見つかっても。あ、扉だけあるよ。ここか。リリーって書いてある。入れんの。いや、入るわけねえよな。ただの扉だもんな。あっ、ぬいぐるみ。うわ、入って。ママは諦めなかった。パパとは違う。まあ、ママは教えようとしたのに、お前は聞こうとしなかった。いや、違う、そうじゃない。え、あなたはしくじり、彼女は成し遂げた。聞くことを拒む、二人とも失った。そして自分さえ見失った。分かったような口を聞くな。マイラは知っていたのか。なんだなんだ、びっくりした。行って、ちょっと待って。ほら、これ関係ないの。なんだなんだ、どうしたいんだ俺が。いたなになになに、いって。今勝手に止まったからね、俺が止まろうとしないのに。おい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 、こいつにはショットガンって決まってんの。毎回死んだか。まだいけそう。危ねえな。青汁だけもらってくぜ。なんだなんだ、なんか動いてるぞ。石を掘るやつか。わかんねえ、何の機械かわかんねえけど。ほんでリリーの声。どうしてあの時信じてくれなかったの。いや、めっちゃ言われるな。あ、なんかあるね、部屋みたいなの。あそこか。そうでもない。何言って。ちょーい、本当に苦手こいつら。こいつら結構活躍してるしね、最初から最後まで。 OK、 もうでもこいつの倒し方分かってる。ショットガン撃って倒れ込んだところを、そのハンドガンでとどめを刺す。階段があるね。なんだ、関係ないか。降りよう。深っ。転ぶなよ。あ、待って、滑ってる。俺が撃ったやつ、俺が撃ったやつ滑り落ちてきた。めっちゃ滑ってたんだけど。なんだなんだなんだ。あんなことがあってなお再会を望みますか。当たり前だろ。ああ、俺はリリーを見つけなければ。そのために頑張ってきたここまで。わかりました。では来なさい。なんだここは。おう、リリーなのか。本当に本当にリリー、リリー。いや、気をつけろマジで、気をつけろマジで、気をつけろマジで、気をつけろ。いや、怖い怖い怖い。ほん、あ、リリー。うわい。そんな、リリー。会えましたね、大事な娘さんに。望んでいたことでしょう。パパ、パパのせいよ。助けてくれなかったから。違う、そうじゃない。助けようとした。助けたかった。なんだなんだ、危険のエースか。よせ、やめろやめろ。セバスチャン。やばい、アイスライターもしかして。
あなたは過去の過ちを繰り返す運命なのです。協力しない限り。協力するならあなたの望みを叶えましょう。マイラからリリーを奪うのです。私がコアの力を手にすれば、あなたは真に自由になれるでしょう。断る！銃で私は止められません。まだわからないのですか。なんで撃った？セバスチャン、どうして？銃。やべ、なんでもありとは思う、このセオドア神父。ありがとう。ほら、しっかりしな。退却だ。これ撃ったのは、撃ったことになってんの？あ、撃ったことになってる。ごめんね。命の恩人だ。おいおいおい。あー、やばい。嘘でしょ。やつに屈するんじゃない。いいか、あのクソ野郎に借りを返すんだろ。セバスチャン、どうしたの？大丈夫？働きすぎなのよ。あなたぼーっとしてるわ。マイラ、え、配送ではないのか。エズメラルダ、どこに？自分の家？うちに帰ってきたのか。どうやって？いや、夢でしょ、これは。家の中を探せ。あ、助けた。リリーの部屋だね。見てみろか。いない。ここは？開かない。下か？下に行けばいいのか？あ、ここ開く。あ、なんだ？奇妙なシンボル。以前見た覚えがあるが、いつどこで見たかはわからない。とりあえずかっこいいからルームに置いておこう。だから、とりあえずかっこいいとかなんで言っちゃうの？こういう説明で。仕事にばかりかまけてた。昔に戻れたら。家族をもっと大切にするのにな。なるほど、失ってから気づくみたいな感じか。降りよう。いるのかな、リリーとマイラは。うわ、びっくりした。めっちゃびっくりしたんだけど今。こっち？あ、ライトつけれる、ここでも。パパ、昼間に家の中でライトつけてどうしたのって言われそうだけど。待て、開かないな。ここも行ったらさっきのとこ戻っちゃうよね。あれ、なんだ、出んのか。家出ないね。家の中を探せって言ってたけど。あ、なんかある。マイラが残した手紙。おう。ファイルに隠されていた。関係あんのか。なんかいないね。妄想だと決めつけず、うん、信じていれば。あ、なんか進みそう。2回調べなかった。最愛のセバスチャンへ。おう。あなたがこの手紙を読んでいるということは、うん、事態は最悪の結末を迎えたのでしょう。おう。それはつまり私が真相に近づきすぎたということ。真相。そしてあなたには二度と会えないかもしれない。あなたに隠し続けてきたことを許して。でもそれはあなたを守るため。事件の真相から、私の狂気から。私が調べた捜査ファイルのコピーを同封したわ。お。これがあなたの手に届くことがないように願っている。でももしそうなった時にはあなたに全てを託すわ。お願い、なすべきことを行って。
リリーのために、そして私のために、あなたを心から愛しているマイラ。おお、ごめんなさいセバスチャン。え？あ、あなたはよく耐えたわ、ずっと一人で。俺のせいだ、知らせてくれたのに信じなかった。今度は混乱して幻覚に話しかけてる。失望したの、リリーを火事から救えず家族を失った。それは違うわセバスチャン、リリーは火事で死んだりしてない、もう分かってるでしょう。だが守れなかった。仕方ないわ、メビウスは自然の脅威に似てる。あなたは今地震を自分のせいにしてるようなもの。あなたのせいじゃない。自分を責めるのはもうやめてちょうだい。あなたはいい人よセバスチャン、だから結婚したんだもの。今度こそリリーを救えるわ。今マイラがさ、こう手を置いた時にさ、コントローラーがちょっと震えた。たくさんの困難が待ってるわ。戦い続けるのよ、過去に負けないで。あなたを許す、リリーも許すはず。でも一番大事なのはあなたが自分を許すこと。深い。自分を許す。その通りだ。マイラはいつだって正しかった。セオドアは罪悪感につけ込んでくる。でも俺が何をした、罪を犯したのは奴らだ。俺から全てを奪った、全ては奴らが始めたこと。そうだが、俺が全て終わらせてやる。邪魔する奴は容赦しない。いいぞ。オッケーセバスチャン。え、あ、出ればいいの。すごい。ここは、ユキコ、俺はどうやってここに。あ、嘘でしょ。彼女が連れてきてくれたの。ありがとう。大丈夫か。ごめんなさいセバスチャン、ええ、助けようとしたんだけど。いや、俺が撃ったせいだ。銃創は深くなかった。あ、そうなの。化け物との戦いで致命傷を負ったのよ。なるほど。くそ、ありがとう。こんな最後はふさわしくない。命の恩人だよ。いい兵士だったのに。リリーを救おうとしてくれた。俺のせいだ。俺はまた。違うわ。自分を責めないで。
それが狙いなのよ。そうだな、あの野郎、罪悪感を植え付けてくる。だが罪を犯したのは俺じゃない。報いを受けるのは奴の方だ。よし、全て終わらせてやる。セオダを見つけよう。そうだな。見つけたわ。お、オニールのマシンを壊したのが効いたみたい。ほう。もう隠れようがない。いいね。問題はたどり着けるかどうか。どういうことだ。どこにあるの。屋外の監視カメラで見つけたんだけど、これを見て。ユニオン中央にセオドアの砦が現れたの。なんじゃそりゃ。でも巨大な炎の壁で囲まれているのよ。くそ、通れそうにないな。なんとかなるかもしれない。オニールの作業室で役に立ちそうな装置を見つけたの。ほう。それはいい、見せてくれ。すぐには使えないわよ、少し手を加えないと。頼むぞ。その付近にホテルがあったはずだ。何急に、どうした。安全を確かめてからホテルの座標を送る。おい、そしたら装置を持ってきてくれ。おいおい、そういう装置じゃないだろ。じゃあ後でね。って嘘だって。チャプター13、やった。マシンガン、なんていうのこれ、マシンガン、アサルトライフルゲットしました。ありがとうな、エズメラルダ。あんたの死を無駄にはしない。しない。地獄の果てまで追い詰めてやる。ああ。この武器借りてくぜ。いや絶対強いからマジ。サイコブレイクこれ持った後めっちゃ強くなるから急に。よし、ということでちょっと今回はね本当にいろいろと感動回でしたね。でも確実に終わりに近づいている気がする。あとこれなんかなんだろうね、急に RPG ゲームみたいになった。ということで今回これくらいで終わりにして、また次回続きをプレイしていこうと思います。もしこの動画楽しんでくれたらぜひ高評価ボタンを押してね。じゃあまた次回のサイコブレイク2でお会いしましょう。ポッキーでした。じゃあバイバイ。